こんな感じ、分かっていただけることでしょう。携帯電話が最後に悲しげにピーとなって、会話の途中でプツンと電源が切れてしまい、その瞬間皆さんは部屋の反対側にバッテリーを放り投げたい気分になり、褒めたたえようとは思わないでしょう。しかしバッテリーは科学の大勝利と言えます。スマートフォンや他のテクノロジーを忌々しくもつれた電源コードにつなぐことなく利用可能にするのですから。しかし最高の電池でさえも毎日消耗し、ゆっくりと容量を失っていき、最後には死んでしまうのです。なぜでしょうか。またそもそも電池はどのようにして多くの電気を蓄えられるのでしょうか。すべては1780年代2人のイタリア人科学者ルイージ・ガルバーニとアレッサンドロ・ボルタと一匹のカエルから始まります。語り草になっているところによると、ガルバーニがカエルの足の研究中に神経の一つを金属の器具でこすった時に足の筋肉がピクリと動いたとのことです。ガルバーニはこれを動物電気と呼び、まさに生命を作る物質に蓄えられた電気の一種だと信じました。しかしボルタは意見を異にし、金属そのものが足の痙攣を引き起こしたと主張しました。この論争は最終的にボルタの画期的な研究により解決します。ボルタは食塩水で濡れた紙や布で仕切った亜鉛と銅を交互に積み重ねた装置で自分の考えをテストしたのです。ボルタの電池で起こった現象は、現代では科学者に酸化と還元と呼ばれているものです。亜鉛が酸化するときには電子が失われます。一方、還元と呼ばれるプロセスによって水中で電子がイオンに補足され、水素ガスが発生します。ボルタは最後の部分を知ったらびっくりしたことでしょう。彼は溶液の方ではなく銅で反応が起きたと考えていたからです。いずれにせよ、今日私たちはボルタの業績を称え、電位の標準単位をボルトと名付けています。この酸化と還元のサイクルは、2つの物質の間での電子の流れを作り、電球や掃除機を2つの物質につなげることで電力を得ることができます。1700年代以来、科学者たちはボルタ電池の仕組みを改良してきました。乾電池に使われる化学溶液をのり状の物質に変えましたが、原理は同じです。金属が酸化すると電子が送り出され、物質が還元され、電子が回収されるまでに仕事が行われます。しかし、どんな電池でも金属の量が限られているため、ほとんどの金属が酸化されてしまうと電池は死んでしまいます。充電式電池は酸化と還元反応を可逆なものにすることで、この問題の一時的な解決を与えてくれます。電子は電気の力を借りて反対の方向に流れることができます。壁のコンセントに充電器を差し込み、電気を得ることで金属を再生するための反応が始まり、次の酸化のために必要な電子を利用可能にするのです。しかし、充電式電池でも永遠に続くわけではありません。このプロセスの繰り返しは、時間とともに金属の表面に不完全さや不揃いを生み出し、正常な酸化を妨げてしまいます。電子は回路を通じて流れることができなくなってしまい、電池が死んでしまいます。充電電池を毎日使った場合、たった数百回放電と充電を繰り返しただけで電池は死んでしまいます。最新式の電池ならば何千回か機能することができます。将来の電池は量子物理学の原理で動く薄くて軽いシート状のもので、何十万回も使えるかもしれません。しかし、科学者たちが車のように運動を利用して充電したり、太陽光発電パネルが機器に収まるようになるまでは、電池で電池を充電するのではなく、壁に充電器を差し込むことが最後の P を回避する一番良い方法です。私たちは世界を救うためのツールと知識を持っていますが、次のステップは何でしょうか。edo.ted.com/earthschool にアクセスして、従うべきロードマップと変化をもたらすために実行できる具体的な行動を確認してください。